これはルリボシカミキリだよ。鮮やかなブルーの体色が特徴のカミキリムシさ。同じ色。どっか行け。撮影しよう。綺麗、生命の神秘を感じる。同じ色。僕と同じ色。うん？撮影拒否。上。冷え。ごめんね、マンゴーで若いだよ。ホナエーは、うまいです。食べてる。ごくり。むしゃむしゃ、むしゃ。ほな。